チームクリア。浮上する。ターゲットを確認。フェーズ1完了。サーリーは了解。準備よし。ラジオ、フェーズ2へ移行する。紹介データ、維持方向転向しろ。そこで待て。ラジオ、動きはない。フックをかけろ。フックよし、上に上がろう。現場に着いた。そっちの状況は？ブラボーは高架地点上空だ。チャーリーは待機中。ノートを使え。 IR ストロボをつける。音を立てるな。ブラボーは接近する。了解だ。取り掛かる。やつを倒せ。ブラボーは接近する。階段を降りる。南側だ。勝因に通知する。敵が攻撃ヘリを飛ばしたぞ。了解。警戒しておく。ノートを切れ。中庭で動きがある。囚人の移送のようだ。我々の目標じゃない。ついてこい。チャーリーの爆破を待ち、中庭のハッチに向かい国内へ移動する。ここで止まれ。全チーム、アルファは息についた。了解。ブラボーは準備完了。爆薬担当、チャーリー、準備よし。爆破数、3枚。3、2、1、爆破。全チームへ。派手に行くぞ。ブラボー、電源を落とせ。ラジャー、停電まで3秒。今だ。全チーム、ブラボーは鍵を奪った。了解。ターゲットは監視だけだ。暴動が起きたら囚人を盾にしろ。クリア。左の独房棟にもいる。始末しろ。
気を抜くな。監視は俺たちに気づいてくれる。レベル2の突破口を開けろ。了解、ヒクトル解放する。コンタクト。下に降りる。下へ降りろ。アルファ1からブラボー1へ。55の C を開けろ。分かった。アルファは仮想の X4 に移動する。アルファは海下へ向かう。目標のもとへ行くぞ。突入可能だ。爆薬セット。アルファはターゲットに着いた。出てきて顔を見せろ。久しぶりだな、イワな。総員へ627号を確認。了解、627を開ける。計画通りでした。計画はな、実行しなければ無意味なんだ。これは始まりに過ぎない。目標を確保。30秒後に移動だ。お会いできて光栄です、マカロフ司令官。6年だぞ。それプラス22日です。どうしよう。記念すべき再会だ。あなたが成し遂げたことは。これはまだ氷山の一角だ。総員へ、こちらは司令官のウラジミール・マカロフだ。コールサインはツァーリ90指揮官。指示を出す。フェーズ3に移行しろ。アウト。ついてこい。いいわ。脱出計画は大丈夫だな。はい、司令官。エレベーターを上がり、正面玄関から出ます。チャーリーは橋の反対側で待機してます。パラショー、シンプルが一番だ。それが可能なら。コンタクト、行くぞ。アンドレイ、装備を整えたら行くぞ。クリア。アルファ21からチャーリーへ、指揮官を確保。こちらは脱出する。待機しろ。アルファ1はエレベーターで上がる。指揮官を確保。回収の準備を。ロインへ、上は危険だ。現在光線下にある。了解した。ブラボーが監視に押されています。待機しましょう。囚人が解き放たれれば監視の注意がそれる。その隙をつけ、遅れてはリスクが増える。
アンドレイ、ここの権力者は誰だ？監視か？囚人か？囚人です。そうだな。だから監視は銃を持ってる。上出来だ。その答えを行動で示してみる。あとの続き。おいえ、監視塔にマシンガンが設置されてるぞ。ザーリからラプターへ。中庭の監視塔へ即時攻撃を要請する。ラジャー、ラプターは接近する。ラプターより地上チームへ。ターゲット確認、レンジャークロス。了解、やれ。ミサイル発射、モックス直撃だ。ターゲットを破壊した。回収地点は向こうのトンネルだ。これに対しアーローだ。囚人はダメだ。回収を狙え。気をつけろ。上空に敵が入る。今はこうなる前に対処しておくべきだったな。大丈夫です。囚人を狙ってます。対処するはずだったのに。お前があらかじめ対処すべきだったんだ。崖に沿って海まで行け。ボートが援護射撃してくれる。壁に敵がいる。無視しろ。ボートに乗れ。などない。あるのは忠義だけだ。揺るぎない忠誠心がな。